失礼だな。純愛だよ。言われてみてー、ペコーランも。ペコーランも言われたいよ。純愛だよって。キュウーン。言われて言うことないよね、純愛だよって。あんなさセリフ言われてみたいペコだよ。どのタイミングで言うんだよ、確かに。じゃあ分かった。じゃあ、タイミング的には、じゃあなんかペコアラをじゃあ取り合っている人たちがいて、もうやめてよ、私のために争わないでよみたいな、あんで、おいペコアラ、どっちなんだよみたいな感じで言って、私はみたいな感じで、この人とって言って、そんなのやめろよみたいな、お前らは、汚え恋愛してんじゃねえって言われるときに、失礼だな、純愛だよね、キューってなるかもしれないペコだ。ドキドキ恋愛ってなんだろう。ちょっとそこがまず気になったな、自分で言ってて。ドキドキ恋愛ってなくねって思ったわ。なんとかかんとか大好き、なんとかかんとか大好き、なんとかかんとかなんとかなんとか